あ始まりました、エビダンライブスクール。始まったよ。あ、始まりましたね。これは一体何ですか？これはですね、はい、エビダンの生徒たちに他のユニットのパフォーマンスを見てもらってとことん学んでもらおうというものになっております。なるほど。でもってことはスクールで僕たちが喋ってるってことは、僕たちは先生ということで。当たり前じゃないですか。なるほど。僕が担任、そして甲斐さんが副担任です。副担任ってことじゃ。副です。先生よろしくお願いいたします。あ、任せてくださいよ。ついてこい本当によろしくお願いします、それじゃあ1時間目からいってみましょう。まずは自己紹介からお願いいたします。バディーズケビンです。よろしくお願いします。バディーズの文則です。お願いします。さあ甲斐先生、はい、この授業で見る教材は何でしょう？今回ですね、バディーズのライブとなります。なるほど、はい、バディーズのお二人、ライブ映像の見どころ、はい、よろしく。2曲目のクリックミーという曲で11人が繰り出すダンスパフォーマンスにぜひ注目していただきたいです。それじゃあバディーズライブスタート。この照明の感じかっこいいですね。なんかいいっすね。多いな。かっこいいっすね。あ、うまい。ケビンですね。私です。すごい英語だ。あ、私です。あなたが一人称。すごい、キュウチくんがすごい。キュウチくんすごい。髪の毛がさまざまね。ご紹介のさせてください。皆さんこんばんは。僕たちはバディーズです。リーダーの文則です。お願いします。ボーカルのケビンです。よろしくお願いします。みんなで MC 見るのちょっと恥ずかしいよ。これ MC が結構恥ずかしい。みんなで MC 見るの恥ずかしい。 MC 恥ずかしいのよ。はい、ラップダンサー文也です。はい、ボーカルダンサーのシュートです。自然と背筋伸びちゃう、ね、反省会してるみたいな。本当そうですね。反省会の感じ。教材ですから。ダンサーのタケです。お願いします。ダンサーのハルキです。お願いします。いや、それは何なんで笑ったの？謎のポーズが。ダンサーのカナタです。お願いします。はい、僕たちバディーズは去年の9月に結成いたしまして、まだ、結成したてのグループなんですけど、こんな素敵なイベント素敵なイベントに、オープニングアクトとして出演させていただき誠に感謝しております。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ最後にクリックミーですよね。まあ言うな。え、先に言うな。ちょっと俺の必須、俺のもう聞いてくださいがあるのよ。最後にもう一曲だけね。すごいよくまとめられてんな。はい、すごいね。頑張ってます。それではさばけんのがすごすぎる。最後まで楽しんでてください。クリックミー。僕だけを見て、oh, oh.
Boy。すごい来るの。人数を生かしてるね。もう一回いきます。お、もう一回ぐらい。うわ、おお、すげえ。おお。さあ今の、バディーズのライブ、見てみましたけども、はい、現地部の皆さんどうでしたか。いやなんかこの歌ってる時の表現の仕方とか、うん、本当にすごい参考になりました、うん、ちゃんと教材にね偉いねちゃんと教材として見てくれてるすごい生徒がいた勉強になってますけどもどうですか桜しめじはどうですか。そうですねちょっとこれ今回のこのエビダンライブスクールで多分今後ずっと行っていくと思うんですけど僕ら2人なんですよ、うん、そうだね普段 あんなに大勢でステージ立つことないので、まあ、そうかそうか、まあ、それでもあのなんていうかシンクロ率っていうのを、なんていうかあのダンスが揃ってるのがすごくかっこいいんだよねもうファンじゃねえよファンですファンの人のことでも桜しめじはあれぐらいは踊れるもんね同じぐらいは踊れるもんねいえいえ海さんやめてくださいラカート響いてくるんですけど桜しめじは踊れますあそうなんだ、はい、踊れますさすがだなじゃあここでですね、バディーズ以外の、みんなに試験を、突然です出します、はい、じゃあ海先生出題よろしく、はい、問題はこちらバディーズにはライブで良いパフォーマンスをするために過酷すぎて誰もが震え上がる地獄のダンス練習法があります、うん、メンバーの人数にちなんだその地獄の練習方法とは何でしょうとのことです、回答はお手元のボードにお書きください地獄メンバーの人数にちなんだってなんでこれもし超特急だったらどうですか、まあ、答え知ってるんであれですけどね、はい、俺はもうねやりたくないいや絶対やりたくないこんな俺も絶対にやりたくないよ絶対やりたくないでもまあ同じじゃないけど、うん、近しいことをやったことはあるよ、ね、昔やってたなそうやってた、やったことあるかもしれない、もう二度とやりたくないもうやりたくないもうやんないやだってやりたくないでしょ正直もう、はい、いやいやちょっといやいや感出してるもんね、でも地獄って書いてるもんね自ら地獄というスタイルだから、うん、まあでもそれほどねきっと得るものが大きいということでそうだねさあね、え結構ね盛り上がってますからね、とっとと書いてほしいんですけどすいません、どうでしょう結構大変そうですけど
これ結構でも本当に震え上がるわ、うん、この日リハーサル行きたくないもんね。うん、さあ、はい、どうでしょう。はい、そこまでということで、それでは一斉に出してください、どうぞ。じゃん、はい、源氏部からそれぞれ何でしょう。なんかメンバーの人数にちなんだなんで、うん、まあ、11人なので、うん、はい、11回踊るみたいな。なるほどなるほど、連続でね、休まず、ね、うん、地獄だね本当に。さあ、桜しめじは、はい、人数かける30分の筋トレ。うわー、きつそう。確かにこれは地獄ですね。地獄じゃないですか、筋トレは。地獄だ地獄ですよね。すごい嫌なんだけど。6時間ぐらい筋トレしてる。終わっちゃう1日やだな。じゃあ海先生、正解の発表をお願いいたします。はい、正解はこちら。11人のメンバーの1人が観客役となり、ローテーションで10回連続で踊る地獄のダンス練習。うおお、地獄地獄ということで、優先言ってますよ、うん、ということで、まあ、ほぼ正解。素晴らしい、すごいね、マサヤすごいよ、すごい。まあ、ある種ね、桜しめじもある種本当に地獄のようなねトレーニングではあるけど、桜しめじはこれやってるってこと。だから30分かける2人分やってるから2人分2時間はやってる、そうだね、結局1人で起こす。さあ、この地獄のローテーション練習ということですけども、バディーズの皆さん、これかなりきついかと思うんですが。きついっすね。これをやってると。やってます、毎回やってる。急に始まるんだよね。急に始まる、先生のやろうみたいな。そうなんです。あ、そうなんだ。もう 5、6回目まできつくて、それ超えるとなんか逆になんかハイになってなるね。後半はもうちょっと楽しくなって人として危ない状況で、ちょっと人間として危ない状況ではない。達してる感じになりますが、大丈夫なら今ではですね、おっと、ここで1時間目はここまでということで、ではみたいな段取りありましたけど大丈夫ですか。ちょっとね、次に繋がる段取りを読もうとしたところでね、なるほど、早くももう楽しい時間はあっという間ということで、はい、これからもいいライブができるよう、はい、頑張るように、はい、じゃあ甲斐先生、生徒のみんなに一言お願いします。はい、そうですね、まあ、ローテーション練習はもちろんなんですけど、うん、しめじが言ったように人数分かける30分筋トレをしてください。よろしくお願いします。それは別に、はい、それは別に、別メニューで。それでは最後にみんなで挨拶しましょう。一同起立、気をつけ、ありがとうございます。